はい、こんにちは。比較ゲームズです。今日もウイニングイレブンアプリ2018やっていきたいなと思います。今日はですね、はい、セルヒオ・ラモス選手の確定スカウトを紹介していきます。いやー、強いよね。セルヒオ・ラモス選手は本当に強いと思いますので、ぜひぜひ参考にしていただきたいということで、紹介させていただきます。はい。で、セルヒオ・ラモスはセンターバックで、一応30レベルの総合値が、88ですね。88まで行きます。で、今、2018に搭載されているセンターバックだと、88の選手が5人いて、ラモス、キエリーニ、ボヌッチ、チアゴ・シューバ、ボアテングなんですけど、その中の、1人という感じになるかなと思います。はい。で、能力値こんな感じ。いやー、強いっすね。ヘディングジャンプがズバ抜けていて、ディフェンスボールダッシュ、ボディバランス、スタミナも高いですし、他もまあそこそこと。はい。で、コンディション安定度なので、スキルも豊富なので、だいぶ優秀なディフェンダーなんじゃないかなと思います。まあ、レアルでバリバリ活躍してる時点で、めちゃくちゃ強いんですけど、はい。そんな感じで、セルヒオ・ラモス選手、超有能だと思います。で、今回ですね、確定スカウトは、まあ、MD ホワイト必須のパターンになっちゃうんですけど、結構種類的には用意したので、参考になるんじゃないかなと思っております。まずですね、パターン A が、MD ホワイトに、ヘディング足してもらって、最後が、5択かな?で、30歳以上もしくはユーティリティプレイヤー、攻撃タイプポゼッション、追い込みエリア中央、攻撃エリア中央。これで確定です。はい、これがパターン A。で、パターン B はですね、MD ホワイトにジャンプ足してもらって、最後4択でスペインセンターバックポゼ、攻撃タイプポゼッション、追い込みエリア中央。これでも確定です。いや、これなかなか熱い組み合わせだと思うんだよな。ヘディングとかジャンプとかって、もちろん、高いですけど、まあまあ、星5の中だとそんな高くないですし、あと戦術系入れられてるっていうのは一つ、いいんじゃないかなと思ってたりします。で、最後パターン C は、MD ホワイトにセンターバック出してもらって、ジャンプ。これでも OK です。あ、これあれだな。なんでこれ出たんだろう。あ、ごめんなさい。これちょっとあれですね。これパターン B と一緒なので、基本的にパターン AB ですね。AB の2つでいいんじゃないかなと思います。はい。で、まあそうですね、さっき言ったように戦術系と組み合わせてやっていただくのが一番安いと思うので、まあセンターバックで困ってる方とかいらっしゃったら、狙ってみるのありなんじゃないかなと思いつつ、 MD ホワイトが高いんだよな。 MD ホワイト必須なんで、まあもちろん MD ホワイトといえばベイルとかクリロナとかイスコとかもう超有能選手いっぱいいるので、MD ホワイト必須っていうのはちょっと厳しいんですけど、まあその覚悟がある方は、ぜひ狙っていただきたいなということで、今回紹介させていただきました。以上で動画終了したいと思います。リクエストなどありましたらぜひぜひコメントいただければと思っておりますので、コメントお待ちしております。ではまた次の動画でお会いしましょう。じゃあね。